ウーローラのお時間になりました。本日のテーマ、チャンネル登録者数100万人超えの広告収入はどれくらいということで、どうですか、100万人です。100万人いってるんだけど、めっちゃ稼いでるんじゃないかって思うのが普通じゃないですか。100万人ですよ、ミリオンですよ、金のトロフィー、いくら稼いでんのと、夢ですよね。でこの前ですね、昨日か一昨日かな、柴田さんの動画見てたんですけども、その広告、なんかヤフーにも載ったらしいんですけど、その柴田さんの広告収入が公開されていて、もうめちゃめちゃリアルな数字を言ってたんですけど、なんかね、30何万だったかな、はい、30何万らしいですよ、100万人で。で今柴田さんほとんどチャンネル、あのなんだ、再生数全然伸びてないんですよね。でその、まあ、動画もそんな更新頻度が少なくて、あのモチベーションは上がらなくてみたいな、なんかいろいろとぼやいてたんですけども、で、まあ、柴田さん自身が言ってたのが、まあ、今までその炎上に乗っかってね、まあ、炎上に乗っかってまあ再生数を上げてきたけど、そのファンを作ってこなかったツケが今ここに来たと。なんか10年間 YouTube やってるけど、本当にほぼ過去最低っていう、その YouTube 始めた時ぐらい下がってるっていう、10年もやってですよ、10年やってまあ過去最低みたいなこと言ってて、まあそれはまあファンを作ってこなかった、あの炎上に炎上を重ねて乗っかってみたいな、まあその炎上っていうパワーを借りて、まあ再生数をこう稼ぐみたいなことやってたから、全然ファンいないっすみたいなこと言っててね。そう、100万人いても30万ってちょっと夢全然ないですよね。そうで、まあその、まあでも柴田さんは今そのあれなんですよね、別の仕事、あのパチスロの仕事やってて、その案件が1件30万50万とか、まあ案件によって変わると思うんですけど、だいたい平均30万みたいに昔言ってたんですけど、それがなんか月10本ぐらいあるらしいんで、その30万だとしても10件やったら300万じゃないですか。で年間は3000万以上ですよね。だからなんかそれがあるから、まあ別にあれなんだけど、見て広告収入はちょっとやばいねみたいなこと言ってたんですよね。だからそのいかにその数、だから今ってその数がどうのこうのというより、やっぱ濃くしていくっていうことがめちゃくちゃ僕は大事だと思ってるんですね。まあ、ようやく僕の時代になってきたんじゃないかなって勝手に思ってるんですけどまあ再生数が少なくてもずっと僕がビジネスやってきた、やれてた理由って、まあ、ずっと濃くやってきたんですよね。でまあそうそう、ブログの最初の方はその最近そのあの報告いた、熟成さんから報告いただいて商品売れましたみたいな報告いただいたんですよ。であのコンテンツビジネスやっぱこれですねっていうね。でそのじゃあ売った熟成さんって専門家かっていう話なんですけど、専門家ではないんですよ。別にその道の30年とか40年じゃないんですよ。だけど売れるんですよ。よくね、なんかその初心者からのスタートしても大丈夫ですかみたいなあるんですけども、それもまあブログで書きましたけど、 YouTube で発信してる人ほとんど初心者じゃないですか。どうですかヒカキンさんも別に今はプロかもしれないですけど、もともとスーパーのレジやってた人ですから、じゃあそんな編集のプロなのか撮影のプロなのかっていうわけじゃないですよね。だから今はもう、なんだろうな、どれだけその濃くつながれるのかっていう、もう数ではなく濃さになってきたかなっていうのは露骨にね、出てきたなっていうのはすごく感じますね。数ではなく濃さであるっていう。だからその身近にその悩みをね、解決してくれる人がいれば、別に専門家じゃなくていいんですよ。身近に解決してくれるんであるならばね。親身になって解決してくれるんだったら、別にその道の30年じゃなくても、その人にお願いするわけですよ。だからまあ初心者から始めても問題ない理由としては、まあそういうことなんですよね。別に数がなくても濃くすればいいだけなんで、じゃあ濃くするためにはどうすればいいかっていうと、まあしっかりお客さんの悩み聞いて、そこに対してコンテンツを提供していくっていう、もうここも徹底的にやるだけなんですよね。そう。だからまあなんだろうな、これからまあコンテンツビジネス始めようと思ってる方はね、まあ、全然売れますし、やるべきことはすごくそんな難しいことじゃないので、そう。
でね、もうこのブロラが公開される頃にはもう残り1時間になってると思うんであれなんですけど、これからねコンテンツビジネス始めたいとかね、コンテンツビジネスなかなか売り上げ作れないっていう場合はね、まあ今回そのコンプリートボックス、月収100万コンプリートボックスっていうのを出したので、まあそれちょっと買って勉強してほしいなと思います。まああそこで言ってること全部ちゃんと勉強してマスターしてちゃんとできるようになれば100万はいきますので、で再生数がまあリストが少なかったとしても100万はいきますんで、ただね、一人しかいませんとかだったらちょっと難しいですよ。その一人が毎月100万の商品を買ってくれるかっていうと難しいじゃないですか。まあそれは、まあ、ある一定は必要ですけどね。だからまあ、なんだ、大体僕の肌感覚で言うと、200、300人、まあ100、100人ね、濃いファンがいたとするならばもう余裕ですね。100万は。100人の濃いファンですよ。濃い関係性ファンがいれば、まあ、いけるかなっていうところですね。昔ね、僕も習ったんですけど、1000リストで、濃い1000リストあって、関係性が構築できれば、1000リストで1億って習ったんですけど、そう。1000リストで1億っていう。だまあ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 、現実的に、でも、なんだ。まあ、僕もそれぐらいで、まあ、なんだろうな、鹿児島で独立しても8年ぐらいになりますけど、もうちょっとで売上1億になるので、僕もリスト数1000ぐらいなんですよ。だからまあ現実的に僕自身も1000リストで1億ぐらいいくかなっていうところなんですけど、まあ本当濃くやるっていうことが大事ですね。そう、まあ50人でもいけるかな。まあその濃さのレベルにもよりますよね。濃いって言ってもね、その濃さのレベルもまた変わるじゃないですか。そう。一概に濃いだけっていう、濃い言葉だけではその表現が難しいですけども。だからまあ、わかりやすく言うと、なんだろうな、商品を出せば買ってくれるっていう人が100人いたら行きますよね。その人で、出せば買ってくれる人が100人いたらどうですか？だ1万円の商品出して100人買ってくれるわけですから、ね、もう100万じゃないですか。まあこれ20万円の商品を出して100人買ってくれたらもう2000万ですからね。だからまあ、月収100万だと年間1200万じゃないですか。じゃあその1年に1回20万円の商品を100万の100、20万円の商品を100人に売ったら2000万ですから、まあ月100万はもう突破してますよね。2000万ですか、それ。だから1年に1回、1年に1回セールスかけて20万円の商品を100人に売る。2000万終わりみたいなね。まあそれでもいいですし、まあ毎月こう売ってってもいいだろうし、1年に1回ドカーンってやってもいいだろうし、まあそれはいろんなやり方あると思うんですけどね。まあまあ濃くやればね、いけますんで。はい。ということで、時代はどんどん変わっていきますけども、多分ここはね、変わらないかなっていう、まあ、より一層なんか濃くしていかないと逆に難しいかなと思いますね。そう。はい。では終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。